です。皆さん新年明けましておめでとうございます。激動の2020年も終わり、もう2021年1月ですね。なんですが、コロナの影響は日に日にちょっと悪化しているような状況ですね。緊急事態宣言もまた再度出るような話もありますし、非常に厳しい、1年になりそうですね。今年は特にすごく寒くてですね、雪も非常に、北陸からそれから日本海側にかけてかなり降っているような状況が続いてるんですけども、関東は比較的晴れてる日多いんですけどもね、今日もちょっと実際晴れてるので、ちょっと、隙を見つけてですね、焚き火をちょっと楽しんでこようかなというふうに思ってます。今日使用する道具はですね、以前にちょっと紹介をしたユニフレームのですね、この薪グリルのソロですね。それと、定番ですね、ショーズの B6 君、この2つを使ってですね、ちょっと焚き火をしながら、2つの違いというところも検証しながらですね、デイキャンプをちょっと楽しんでこようかなというふうに思います。ちょっと遠出をしてですね、ポタリングがてら、焚き火ができる場所まで移動しました。今日は平日だからか誰もいませんね。寒いしかな。やっぱいいですね。開放的な気分が非常に味わえます。それにしても人がいないですね。じゃあちょっと一服したら焚き火を始めていきましょう。薪を準備して、あれ、大失敗しましたね。ちょっとうちに薪の在庫があると思ってそれを持ってきたんですけど、なんとですね、今袋を開けてみたら木炭でした。やばい、これはまずいな。木炭か。どうすっかな。困りましたね。なぜなら木炭にですね、火をつける道具を持ってきてません。いやー、困った。今薪グリルソロを準備しましたけど、どうすっかな。本当に困りましたね。どうしようかな。しょうがないんで、ちょっと木炭で火をつけていきましょう。ちょっと大幅に企画修正ですね。こういうこともあるでしょうということでやるしかないですが、まずですね、炭にちょっと火を入れる方法を考えましょう。どうすっかな。よし、じゃあしょうがないので、アルコールバーナーでなんとか火をつけていきますか。炭に。そのためにはでもこういうトラブルも楽しいですかね。まずアルコールバーナー持ってきてよかったです。アルコールもですね、こういった予備を常に入れてるんですよ。これだけしかないんですが、これがあるんで、これを入れて、でそれでですね、この薪グリルのここは無理か、上だな。じゃあここか。ここに置いて、でこの上にちょっと炭を置いて着火させますか。それしかないな。じゃあそれでちょっとやってみようと思います。
予備の貴重なこのアルコール燃料、一滴も無駄にするわけにはいかないんですが、少ない。予備なので少ない。これでつくかな。しゃあないので、これでできるだけ近い方がいいので近くにして、まず火をつけます。つけましたね。で、まあこういうですね、できる限りちょっと細めの炭を置いて、あれなのでこういう状態で火をつけていってみましょう。いやー、焚き火やりたかったんだけどな、しょうがないですね。これでちょっと様子を見ます。なんとかいけそうですかね。やっぱこの薪グリルはこの風防が非常に強力ですよね。まあ決して本当計算したわけじゃないんですけど、たまたま炭しかなかったっていうところに対してもですね、まあちょっとアルコールバーナーを持ってたのが幸いしたんですけど、こういう方法でちょっと火をつけることもできるというところがやっぱこの薪グリルの優れてるところですよね。いろんな使い方ができる、素晴らしいと思います。実はですね、今日焚き火をしながらこう Vlog 君との焚き火の比較みたいな動画を作っていこうと思ったんですけど、もう大幅に企画変更ですね。薪グリルで炭を起こして、で実はちょっと札幌一番でも寒いんで食おうかなと思ってきて、一応鍋も持ってきてるんですけど、炭でちょっと札幌一番を沸かすみたいな、そんな感じの構成になりそうですね。炭起こしの材料になるもの、これですね。バーゴの、ファイヤースターター、アルティメットファイヤースターターでしたかね。これを持ってるので、この辺とちょっとうまく組み合わせながらなんとかあるもので炭に火をつけるということにチャレンジをしております。火が混ざってるんで、もうちょい追加しましょうか。こんな感じでできるだけ空気を入れるような感じで、いけっかな。いけそうだな。あ、ついにアルコール燃料が終了しました。アルコール燃料終了したので、今度はですね、こいつをですね、こっからはスピード勝負です。いきますよ。下に移します。こいつはちょっと一回退場していただきます。急げ。一回退場していただき、よし、こっからですね、やりますよ。こっからできるだけ細かい薪を入れていきます。ここに火がついているこいつをめがけて
かいものを入れて、であとは拭きます。あ、逆だった。お、いけそう。やったー、いけそうですね。よし、頑張るぞ。うわちちち、やったー、なんとかなりましたね。いやー、焦った。あとはちょっと安定してくれるまで待ちますか。なんとかこれでですね、札幌一番を食えるところまで持っていきたい。いや、これもやっぱりですね、ロストルがあるからこういう空気が回りやすいんですね。この100均のロストルも大活躍って感じですね。よし、火もなんとかなりそうなので、万が一を考えてですね、早速札幌一番を食う準備を始めましょう。こいつですね、この鉄板をまずセットします。よいしょ。この状態にして、でこいつで湯を沸かしていきます。じゃんよっ。じゃあまずですね、水を入れていきますよ。こんぐらいかな。そしてあとはひたすら火を焚く。おお、いい感じですね。まさにかまど。お、湯気が出てきてます。ってことは熱は伝わってるってことですね。いけるぞ。よいしょ。これにですね、今日はこの札幌一番味噌ラーメンを買ってきましたよ。これをちょっと茹でていこうと思いますが、かなり湯気が上がってきたので、炭でお湯は沸くかというところに対してどうか。じゃん、いきましたね。やったー。よし、じゃあ早速茹でます。よいしょ。入れましょう。いやー、なんとかなってよかったな、ほんと。とりあえず一回蓋閉めてと。これ便利ですよ。やっぱりここにちょっと物を置けたりするんで非常にやっぱ便利ですね。ちなみにこれ見てわかる通りすすもついてないですね。いい感じだと思います。いいですね。いいですよ。もう全然いける。
スープの素を入れます。よし、さあできましたね。できた、よかった。よ、完成です。ちなみにすすもついておりません。いい感じで仕上がりましたよ。じゃあいただきます。ああ、これは危険なことをしてしまいました。やばい。多少今吹きましたけど、まあいいや。次これで焼き物やるときは、味噌の風味たっぷりの焼き物になるでしょうね。いずれにしろ札幌一番がうまい。まあちょっといろいろトラブルはありましたが、無事完食しましたがですね、実は今日はこれで終わりじゃないんですね。実は家からこういった冷凍ご飯を持ってきてますので、これでですね、今からちょっとおじやを作ろうと思います。じゃあ投入します。じゃん。もうちょっとだけ水足しますか。これでですね、再加熱します。さあもうそろそろいいですかね。おーっと、いい感じです。できましたね。札幌一番味噌ラーメンで作る炭火おじやです。じゃあ早速食していきましょう。今度は同じ失敗はしませんよ。美味しそう。いただきます。うん、美味しい。あっけ、めちゃくちゃうまいっす。完食しました。非常に美味しかったです。もう見てわかる通りですね。よいしょ。全然すもついておりません。これはさっきこぼしたやつです。なのでこいつの効果っていうのは抜群ということが分かったと思います。美味しかったですね。ごちそうさまでした。いかがでしたでしょうか。今日はちょっとトラブルがいろいろ重なって企画変更になっちゃったんですが、ユニフレームの薪グリルソロでを使ってですね、炭でお湯を沸かしてですね、札幌一番をちょっと食べたというデイキャンプの動画でした。やっぱこいつはやっぱ非常に応用力ある製品ですね。優れた製品だと思います。本当は今日は焚き火でちょっとやる予定だったんですけど、このような形で炭で、使用することでも全然活用ができますので、皆さんも興味があればぜひお店で手に取って見てみてください。今日はですね、ユニフレームの薪グリルソロを使用してですね、デイキャンプを楽しんだ動画でした。動画の最後にはチャンネル登録の動画も用意してますので、気に入っていただければ皆さんぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。本年もよろしくお願いいたします。